どうもかまです。ということで、今回なんですけども、皆さんはしなしなのナイフさんという方をご存知でしょうか。実はね、この方 YouTube をやっておりまして、まあ概要欄にもリンクを貼っておくんですが、なんとですね、近接武器のみで核を出したそうなんですよね。これとんでもなくないですか。多分世界初ですよね。海外にはチャンネル登録者が200万人を超えているアイファグというね、まあ、海外実況者もいるんですが、その方は一応ね、ハンドガンであれば核を出したことがあるみたいなんですよね。でもこの人はナイフのみで核、近接のみで核を出しているんですよ。まあね、これ以上の説明は不要でしょう。今回はこの方とナイフタイマンやっていきます。 OK、 早速伝説をやっていきましょうか。だってさ、ナイフだけで核よ、とんでもなくない。しかもランクマッチですよ。まあ通常マッチだったら俺も全然いけるかもしれないですけれども、ランクマッチで核はね、聞いたことがないね。ナイフはですよ。で、一旦これはどうしようかな。足元聞いてペン。はい、これなんだよな。ちょっとやっぱそう、みんなもう思うでしょね、相手はナイフで核を出してるんですよ。違うんですよね。俺も結構ナイフ重さってね、若かりし頃は言われてるんで、見ときよ。お、立ち回ってんね、立ち回ってんね。そして待って、くねくね来てんね。こう、ドルジャム入れていく、ドルジャム、来た、うい、近づくな。オッケー、ちょっと待てよ。あんまりこれ防御吐けないからね、これ。ランクマッシュと違ってね、しっかり相手はね、ちょっと待って、赤の他人というところではないんで、おっと、また抜けて、こういきなり守りからの攻め、こう、攻めの呼吸からの守りの呼吸に入る。使ってくんね、キャラコンを。いいっすね。ちょっと待って、これ、あえてガンをつけてなくね。舐めてんだ、これ、ガンをつけてないってことは。ちょ、やっぱナイフはにはガンホだよな。で、ちょ、あ、ちょ、待って、射程短くて大丈夫これ。マイク・タイソンと言われた男ですよ、私は。立ち待ってね。いや、いきなりスライディング来るから。ここ、オーマイガーよ、オーマイガー、言われどうすか、皆さん。いいね、これ。仕掛けてるね、これ。うわジャブが遅い、ストレートが遅い、これ。オーマイガー、舐めてる、舐めてる、舐めてる。俺の子拾って、お前のでも、全然戦えますよ、と。お前のそのパッチ、待って、なんか押してない。いや、これ待って。一旦これは。はい。射程短くね、これ。やろうか。やろうか、帝王。オッケー、いいね、いいね、いいね。ここで、ダブルボックスさせるか。ちょっと待って。腕が4本になっちゃった。うん、ちょっとこれ、相手が攻めてきた瞬間に、スライディングで、やりたいね。ちょ、俺、あんまり攻めんの好きじゃないから、ナイフは。なあ、もうさあ、ちょっと待って、これ、ナイフに変えていい？これ、ナイフに変えよう。ちょっと待って、普通に、これの、さあ、どうすか、このナイフ。命を刈り取る形、ここなんだよな、これなんだよな。待って、これ、相手の使うか。オッケー。これ、あ、相手のやつも使っていこう。これ、ダイヤモンド迷彩か。なるほどな。やっぱもう、ナイフはね、ダイヤモンドが当たり前なんだよな。もう、ダイヤモンドじゃなければ死ねっていう会話ですからね、ナイフ、ナイフ会話っていうのは。オッケー。空振って、これなんだよな、今見ましたか、死にました、俺が。死ねえよ、マジで、ほんまに。これ、今、自分の怒りってやつ、おっと？おー、お前がよ！舐めてんじゃない？ちょ、今の気抜けたんじゃねえ、今の、ほら。核でも出してみ、俺相手に。なあ。ランクマッチで核か。そんな、雨。俺相手に核を出せ。俺相手に核を出したらな、アイファーグ越えって、呼んでやるよ。アイファーグはな、ハンドガンで一応核を出してるんですが、これなんだよな、今のどうすか、変則的な男と言われた男、変化球も投げてきます。 90% ストレート、残りの 5% は変化球出ましたね。これらお前がっこ来るんじゃない。守りの呼吸に入って、これ守って、守りの呼吸に入って、相手がスライディング、これなんだ、おいおい、お、来るんじゃない。ちょっと待てよ、呼吸整えて、呼吸、今のドルじゃん。ちょっと待って、相手してんの、曲がったんじゃない今の。おお、おい、ついてきてる。こっからってこういったとは、ほんまに。こっからってこんな切り返してる、ほんまに。今の見たことないっすよ。ちょっとこれさ、ドルジャン入れていい？ドルジャン入れて戦っていこう。こう、いやー、もうジャンプする前に、変化する前に切られました。なるほどな。あー、もう意味ないってことか。いや、まだ使うぞ、俺は。まだしょ、攻撃的に行こう、俺。あ、でもね、攻撃的に行ったら逆に変わられるから。これ、いやー、いや、ドルジャン。やっぱ男はドルジャンだよな。うわ、男はシャソーって何ですか、マイバーって何ですか。それはな、これなんていうの、こういうもう銃じゃなくて野生の戦いっすよ。もうだからうぜえな、マジでナイバー、ほんまによ。ちょっと待てよ、これいちいちこれスライディングで切ってきてんじゃねえぞ。おい、踊ってるね、リズム刻んでんね、これ。これな、ちょ、
俺次さ、ストレートにいっていい、これフェイントなしで。おい怖い、あん、あー、え、待って、これあと1点しかない。やっぱキアーだから、待って、今までにいろんなナイフアートやってきたんですが、やはりね、隙が見えないね。変則的すぎる。一旦上上がって、上上がれない。守りの呼吸が入る、俺守りの呼吸。うわーうわー、おーお前がよ、待って、ダメ、はい、オーナーにしていく。ないにないにないに、ナイファーの2、ないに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 、まだ行くよ、まだ行くよ、まだ行くよ、いいね、踊ってるね。ちょっと待って、こう前に行くと見せかけて後ろに下がる。人生はそういうもの、これなんだよな。見たか、ちょっと待って、俺覇王色の覇気、剣舞色使っていいですか。これ言えないですよね、俺は。これなんだよな、おお前が、うわうわ落ち着け。おい、この野生の戦いよな、これ。人間というものは G を持つことによって強くなる。でもな、素手で戦っていこうぜ。人間の強さを捨てていく、人間の特徴を捨てて、おるるん、今のワン、いや、泣きゃーい。俺はね、田中九十先生のね、意志を受け継ぐわ。ちょっと待ってよ、刀の方がね、強いっていうことを俺は聞いたよ。オッケー、広いぞ、このマップは。こっちの方が射程長いよ。強い、相手がスライディングしてきたところを待つだけ。さーて、相手も刀使ってきてんね。侍かな、これは。ラスト侍やっちゃう。どっちが本物の侍か決めようぜ。ほらな、逃げとんな。待って、ね、先に攻めた方が負けるんですよね、刀の戦いは。ということは俺が先に攻める。ほいや、はい、これなんで変則的、侍なのに変則的。肩にこれ、肩にしとく、肩に。勝利のおたけびを、おたけび、これ、うわー、まあまあまあ、オッケーオッケー、一旦落ち着いて。で、これは相手の心を読む、相手の心を読むって。いや、俺刀上手すぎやろ。ちょっともう一回いいっすか。もう一回こうドルジャン入れながら、こう攻めるふりして、攻めるふりしておいて、んで、これはこう行くと思いきや、うわん、ちょっとこれナイファー最強に、ナイファー最強武器も持たしちゃったか。オッケーオッケー、これ待ちの呼吸、待ちの呼吸。まあ、とりあえずね、もう最強に最強を持たしちゃあかんのよ、これね。鬼に金棒ってやつですわ。金棒じゃないけど、てか COD モバイルに金棒追加してほしいよな。で、これはえ、強っ。おい、ちょっとナイフは使うわ。さすがにちょっとこれ相手には悪すぎる、これ。おそらく相手はね、刀で戦いたくないと思うんだ。こういう男と男の勝負をしたいと思うんですが、待てよ。おっと、誘ってんねなあ、キモすぎやって、それマジでな。いきなりグイーンってくんの、なんなそれ。まあ、とりあえずちょっと待てよ、怖すぎる。いや、でも、いや、かっ、おい、長えな、マジで。今の位置を、もうね、ナイファーやるならね、刀使いましょう、ほんまに。ちょ、相手には悪いけど。これ貸したいね。とりあえず、このナイフで、俺はキルを取りたい。ちょ、か、刀とかね、結構、卑怯なんで。なあ、もうだからさあ、これダメだ、これ。力量で負けてるわ、これ。おわあ、もう、やばい、これ。絶対負けで6対6やねんけど。ちょっと待って、これ絶対絶命やぞ。いや、絶対絶命ってことでもないけど、あ、相手刀持ってんな。刀の戦いは負けねえぜ。いや、なあ、もう先に攻めたら終わるやん、このゲーム、ほんまに。じゃあ俺一生、ちょ、俺オペレータースキルのアナリアレター使っていい、マジで。もう俺ちょ、諦めていい、これ。いや、でもな、武士道、ジャパニーズ精神として最後まで戦い抜くことかな。やっぱこう、なあ、長すぎやって、今の見た？絶対当たってないやん。ふざけてるか、このゲーム。ちょっと待って、もう暴言よろしくないって。お前、どんな分野でも文句言ってそうだなっていうコメントが飛んできそうなんで、俺はね、文句や。来たね、来たな、来たな、やっぱない、最後のやっぱ格出し男。あうわうわはい、てな感じでね、どうだったでしょうか。燃え尽きました、私は。もうね、ランクマッチで格出し男、もう相手の前からも背中からも刃が飛んでくるのかと、というような強さでした。